はい、俺です、今日はストライクベクトル、EX っていうね、ゲームを1000円でね購入したのでやっていきたいと思います。そうですね、今、発売したばかりなのでね、まあ、キャンペーンとして、まあ、15% だっけな、10% かなんかオフで、まあ、1000数円で購入できます。期間はね、まあ、個人的にスチームストアで、ね、調べてもらう感じがいいかなと思います。まずね、仕様ですね。こちらの、じゃあまずオプションから見ていきましょう。オプション、ビデオ、まあいろいろね、ここ設定できますね。まあ、結構安い割にはかなり設定できるんじゃないですかね。ね、ウィンドウモードとかってね、まあ、オーディオもね、まあそれなりにかなりちゃんと細かくできますね。キーボードもできますね。マウスとね、コントローラー、キーボードとコントローラーパッド使いますね。まあキーボードもね、方が多いと思うんでね、パソコンは PC 版はね。ギャラリー、ハートワーク、まあこうポイントでね、多分ゲーム内のポイントでこうアンロックできると。ムービー、まあちょっとね、さっき軽く1回やったんでね、キャンペーンの方をちょっとやって、これがアンロックされました。クレジット、まあこれスタッフですね。まああとスカーミッシュ、なんだろうね、まだよくわからないんで、まああれか、なんだろう、チャプター的なものなのかな。マルチキャンペーンと、じゃ今日はね、ちょっとキャンペーンの方をちょっとやっていきたいと思います。一回ね、ここね、クリアしたんだけどね、もう一回やってみましょうかね。I was 5 years old when I first saw a vector in combat. I wasn't afraid. I may even shout it out in joy. I don't remember if the Syndicate or the Consortium won the battle, but I do remember wishing that the war would never stop. I wanted to go on seeing these incredible flying machines forever. When I was 15, I told my family I was going to become a pilot. 2 months later, my father lost his legs during a pirate raid on the Consortium platform where he worked.I had to leave the academy to replace him and pay for his health care. The war was still raging when I turned 23. Orders came for me to protect my family and the consortium. Finally slid into the cockpit of a vector. I didn't shout out in joy on that day. No, I pissed my pants in fear. Combat vectors on rapid approach, attack probability above 50%. Whoa, Control! I'm new at this! Hardly know how to start the engine! Helen, can you help me here? Keep breathing, Marv. The battle is still some distance away. Okay, you know how to pilot a container freighter, right? Yeah. Well, same thing, kiddo, just faster. Okay, let's take it from the beginning. These old vectors are hunks of junk, but they'll have to do.Look up. You see me? Good. Now keep watching me to check the pitch. パッケでやってるんでね。マウスでやるといい感じに多分狙えるんじゃないですかね。Okay. Controls respond well. Things are looking up. これがマウスの操作ですね。No time to drop by the workshop for an upgrade. こっちがパッド操作。Pick up all the and regen you can along your way. まあ左レバーで移動と。右レバーでこう走行と。ね、これね、壁に当たるとですね、死ぬんでね、気をつけてくださいね。で、LR で上昇と。上昇か、こう。危ねえ。当たっちゃったよ。メタルゲット ?You can also change altitude without changing pitch.Try to get around the obstacles.まあ、アーマードコアとかね、多分やってた方とかだったら、あと、なんだっけ、まあ、こうスカイシューティングってですかね。Okay, kiddo. You got the basic maneuvers for stationary mode. Let's get out of here. Blast door is blocked, and we don't have time for manual override. Marv, target the boat. バルカン的なね、この、あるっす。どこまで
限度はないのかな、なんか。あ、こういう路線もできるんだ。まあ、タコ丸のコントローラーでやってて、今 Y ボタンで視点が変えられましたね。ちょっと FPS の人もいいんじゃないかな。FPS の人っていうか、こうやって映像を見てもらうと、ね、まあ、私はこっちの方がいいかな。分かんないけど、加速船により早く入っちゃったらどうなんだろう。すげえ練習してるね。Well done. You just completed fast track pilot training, kiddo. Don't forget to thank instructor Hallen. Inbound vectors identified. Syndicate raiders. The consortium orders all pilots to defend the polder and their families. Hey, Dirk. And what are your probabilities say about the chances of us coming back in one piece?The consortium guarantees full cloning privileges to all pilots lost defending its interests. Great. Memo to me. Remember to keep the jerk spot. Now it's coming. Jet のね、バーってちょっと SD がね、割れる。シンジケートね。ぶっ通していきたいと思います。フライタグはないね。回復はあるって至るところにあるんで、まあ、最初だけだろうけど、まあ1対2がこれはひどい。勝利じゃねえのか。方向転換というか、そうか、回線、展開が早い。回転じゃねえ。うまいとうまいからな。それは痛い。そういうとこきついわ、これ。テレビが高い。なかなか面白いんじゃないですかね。うん、さっきね、ランクね、5000円くらいだったんですけど、ニューレコアだ、2048になりましたね、ランクが。もう1位のすごいですね。2分で終わらせるとかありえんのかな、まず。どうやってやるんだろう。ただね、フレンドさんとかやってる人がいないんでね、まあ、1000円なんでね、今のところ、まあ、安いんでね、まあ、これからね、どんどんアップデートがあって、まあ、修正とかされて、さっきのね、ちょっと音とかもね、なくなっていくでしょう。これでクリアと。で、まあエリアはいっぱいあるわけですね。まあ一番あそこの左奥が最終エリアで、まあ、どのくらいあるのかな。10ステージぐらいあるんですかね。なんかあっちもあるのか。宇宙とか行っちゃったら面白そうだけどね。まあこの後 DLC とか出るのを期待して、まあいろいろね、面白そうなゲームかなと思いますね、これは。うん、いいんじゃないかな。マルチもね、こういろいろルールがあるんで、
これ。ナーバリス、しっかりしてんな、このゲーム。1000の割にはピングとかちゃんと出るっていうね。どっかのゲームとは全然違えやな。ドインゲームでここからもいけるってことか。なんだこれ、プロフィールも出るんだ。いいですね。ここ武器でのキル数も出るのね。お、カスタマイズ、お、カスタマイズできんのこれ、すげえじゃん、かっこいいね。矢って何、コックピット、あ、超かっこいいじゃんこれ。ペイントとか、あ、何これ、こんなんできんの、かっこいいじゃん。ペイント、お、すごいじゃん、お、超かっこいいじゃんこれ。こういうのがあるだけでもいいよね。やっぱね、こういう着せ替え大事ですよ、絶対。まだつけらんないのかな。あ、できた。だからね、俺はね、こういうのね、白が好きなんですよ。あ、めちゃめちゃかっこいいじゃん、これ。超面白いじゃん。面白いって、まあ、これだけで面白いっていうのはどうかなってあれなんだけど、まあ、今後ね、いろいろやってって。みたいなと思いますね、これはね。かっこいいね。アーマードコアとかやられてる方はね、これ面白いですね。デカールね。この作れたらいいよね。デカールね。そしたらすごい。おっ。僕のプラズマガトリング、ホーミング。おぉ、かっこいい。なんだこれは。なんてこんな。なんてこったい。おっ、すげえかっけえじゃん、ほら。変わるのわかる？機体の真ん中が。スペシャルアクションってほら、お、かっこいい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 、超かっこいい。何これ、すごいかっこいいじゃん。どこか買ってんのこれは。これ1000円なの、こんなに。だからもう、なんだろうな、別にキャンペーン、最近のゲームってもうキャンペーンとかいらないんじゃないかな、ネタに。悪いけど、ね、どっかの鈍活できるゲームみたいにさ、なんかもう対人のみみたいな、これいいんじゃないの、無理にさ変なストーリーつけなくて。この、まあ、ストーリーあるけどさ、ストーリーあってこの、ね、1000円だからね。アーク選択、レーダー、いつとレーダーに反応するからか。まあ、これ結構奥が深いかもしれないね、このゲームね。まあ、ちょっとその分、こういうのにある分、多分その武器の調整だとか、まあ、いろいろ偏ってくるだろうね、今後。そういうものが。あの武器は強い、この武器は強い。まあ、その辺の調整がね、多分、うまくやってくれればこのゲームは盛り上がるんじゃないかなと思いますね。まあ、大体ね、バランス悪くなっちゃって、結局ね、いろんな人の声が大きくなって、あれ弱体化しろ、これ弱体化しろってね。まあ、まずね、このゲームをね、いろいろやってみてね。弱体化っていうのはね、あまり個人的には好きではないのでね。使えない武器をね、強くすればいいって話なんで、弱体化なんかしてもしょうがないんでね。まずはいろいろ試行錯誤やってみて、自分のね、プレイヤースキルもね、いろいろあるだろうから、その中でね、やっぱ試行錯誤してやった方がいいと思います、私としては。まあ、まずね、弱体化しろとか、そういうのは、運営にね、言うのは、まず待とう。まずもうちょっと考えよう。うまい人はな、うまいからな、しょうがないよ。すごいね、このゲームだね。カラーに
好みのカラーにできるね。これはいいことですよ。こういうのがね、ほんとね、いいと思う。すごい。この辺の色とかはね、ここね、ちょっとじっくりやりたいですね。これで戻るのかな。これで全然ね。はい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 。というわけでね、こちらのゲーム、ただいま1000円になってますんでね。もうちょっとね、多分そのキャンペーン終わると思うんでね、その値段に戻っちゃいますけど、多分それでも1200〜1300円じゃないかなってことなんでね、こちらのゲームが欲しい、よかったらやってみたいって方はね、高評価の方よろしくお願いします。こちらの方もね、ライブ配信とかしていきますので、よかったらチャンネル登録とかねしていただければと思います。でチャンネル登録 と、していただいたらね、その時ベルマークみたいなのが出るんですよ。それを押していただけるとライブ配信や、動画とかね上げた時に、お知らせが行きますんでね、こちらの方もねよろしくお願いしますと。で詳細の方にもね、Steam ストアと、このね、開発者さんとかのね URL とか、Facebook ページとか、ね、SNS ページとか貼ってきますので、情報はね、詳しい情報はそちらからよろしくお願いしますという形で、それでまあこの辺でね終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。